続きまして、正面より入場してまいりましたのは、神奈川県横須賀市に所在します防衛大学校の学生で編成される儀仗隊です。防衛大学校儀仗隊は昭和28年アルゼンチン大統領の防衛大学校来校を契機に来賓に対する儀仗を行うため発足した長い伝統を持つ組織です。儀仗とは行為者に敬意を表すために儀礼用の武器を使用した敬礼のことであり、大学校内における入校式、卒業式、開校記念祭等では内閣総理大臣をはじめとする高官等に対する儀仗や来校者に対するドリル展示を行っています。また防衛大学校の広報活動の一環として毎年日本武道館で行われる自衛隊音楽祭りをはじめ各自衛隊の記念行事ではドリル展示を行っています。本日の演技はドラム8名を含む33名で行います。指揮官は第4学年作田拓夢学生、ドラムメジャーはシンガポールからの留学生第4学年ジョエル・ンチア準学生です。それでは華麗な銃操作とダイナミックなフォーメーション、ドラムとの調和をお楽しみください。なお演技の際大きな銃声がいたしますのでご注意してご覧ください。
音がします。ご注意ください。以上をもちまして防衛大学校儀仗隊によるドリル展示を終了いたします。儀仗隊が退場します。皆様今一度盛大な拍手をお願いいたします。Gracias.
一番最初にしっかり。